私たちは子どもの頃からある一つの教育を受けて育ってきました。それは今足りないものをリストアップして、それを手に入れたら幸せだが、手に入れられなければ不幸だという価値観です。例えば学校で数学が不得意といえば、数学を頑張って勉強しろと言われる。漢字の書き取りが不得意といえば、漢字の勉強をしてもっと漢字ができるようになれと言われる。根性が足りないということになれば、根性を持て、もっと努力しなければいけない、もっと頑張らなければいけないと言われることになります。ここが足りない、あれが足りない、足りないものを手に入れるために努力をしろ、頑張れ、努力しないやつはダメだという価値観を叩き込まれました。洗脳されたと言っても構いません。私自身、子供の頃、父親からそういう洗脳教育を徹底的に叩き込まれました。努力しないやつはダメだ、頑張らないやつはダメだ、そういうやつは社会的な価値がないんだ、生きていても意味がないんだと何十万回父親に言われたかわかりません。 99% の人がそうであるように、家庭でも学校でもそういう教育を受けました。ですから私も昔は、世の中にはそういう価値観しかないんだと思い込まされて育ってきました。普通だったらその一つの価値観だけで一生を終えていたことでしょう。私にとって幸運だったのは、結婚して3年後にやっと生まれた長女が知的障害児であったということでした。この子には欠点を指摘しても意味がありません。そもそも欠点の意味が彼女にはわかりません。なぜ努力をしなければいけないのか、なぜ頑張らなければいけないのか、その意味がわかりません。ただ彼女はニコニコと楽しそうに私たちに微笑みかけるだけでした。私たちは随分この子によって癒されました。いろんな事件もありましたが、この子をずっと見ていて、この子と付き合っていく中で分かったこと。それは、人間の価値は努力すること、頑張ることでは決まらないということ。人間の価値は、そこにいるだけで喜ばれる存在になること。そこに座っていてくれるだけで、周りの人が安らいだり、静かな気持ちになったり、穏やかな気持ちになったり、温かい気持ちになったりする、そういう存在になること。つまり、笑ったり、感謝したり、頼まれ事をしたりすることで、良き仲間に囲まれて、喜ばれる存在になることこそ、人間の価値であり、人生の目的であり、だからこそ人生は楽しむためにあるということでした。人間の価値、人間の幸せには、実はもう一つ別の世界があったということが、この長女と暮らす中で分かったのです。